まあ、あの見た目がこうごっついやつで、これ90万円しました、あの本体だけで。広角レンズっていってこう広い範囲が撮れる、この広い範囲が撮れるのは僕ら商売上は店内撮影はもうこのちっちゃい店を大きく見せるテクニックで必ず広角レンズって使いますよ。で広角レンズは 2,30 万するんで高いんですけど、あのあ今持ってきてるかな、あのよく使います。でこう広い範囲が映るとのが広角レンズ。今ついてるのが標準レンズといって、一番あの人間の目とほぼ同じアングルで見える。そしてもう一つはこういう望遠レンズっていって、遠くのものを撮ったりするレンズですね。で今あのコンパクトデジカメ、私も日常的にはねコンパクトデジカメこうやって持って歩いてます。でさっきあのストラップつけないんですかって聞いたのは、あのストラップに手を入れて撮る方が落とす危険性がなくなるんで、できればつけた方がいいのかなと思います。そういう形であの落とすとあの壊れます。これは間違いないですよ、どのカメラも落とさないようにしてください。ただねストラップつけるとね、一つ欠点があるのがこうかかるときあるんですね、こう撮るときに。それだけ気をつけてください。それを防ぐためにもあのカメラ、まあ皆さんからは本当ポケットマネーで買って安いと思ってるかもしれないですけど、なるべく大事に使うためにストラップに手を入れて撮るという習慣をつけた方がトラブルが減ります。このカメラは皆さんも分かると思いますけど、ズームレンズっていうのがついてますね。その広角レンズからこう動きますね。一番広い方がその広く撮れるのが広角レンズ。そしてあのほぼ人間の目と同じ角度で撮れるのが標準レンズ、ずっと向こうが撮れるのが、まあ、望遠レンズと。その幅はいろいろなカメラありますけども、それが全部一つに入ってるのがコンパクトデジカメであるということですね。当たり前ですけど、まあ当たり前ですけどって言ってしまうのもなんなんですけど、こう撮るとフラッシュが出ますよね。皆さん当たり前だと思いますよね。あのこれ90万円、あの本体だけですよ、90万円したんですけど、ついてないんですよ。っていうのはこういうのを使うことが前提になってるんです、こういう業務用のストロボっていうのを。でこういうのに専用のこのケーブルを挿して使うというのがその使い方の基本なんで、あのついてないんですよ内蔵ストロボ。でついてない方が高いんです、ついてるのは安いんです。ですからあの打ち合わせの時、浅川さんがその一眼レフの方がいいんかっていう質問とか、フィルムの方がいいんかっていう質問があったんですけど、僕はこれが一番使いやすくていいなっていう気もしてます。全部入ってますから、広角レンズ、標準レンズ、望遠レンズとストロボと。ちょっと書きますね。でカメラっていうのはこうレンズがあるんですね。で広角レンズ、標準レンズ、で望遠レンズと。そして大抵、まあフラッシュって言いますかね。フラッシュというのも内蔵されています。